はい。では、本セミナーのですね、概要から、入っていきたいと思います。まず、身体と側部の関係性、側部機能の特性、側部機能と歩行、側部アライメントと動的姿勢制御、側部の、機能評価、側部機能不全に対する治療アプローチですね。一応、大きい、タイトルではないんですけど、大きくこのような概要としか、これの内容をですね、わかりやすくお伝えできればなと思ってますので、よろしくお願いします。はい。ではですね、早速、まず、まあ、足に関してですね、どういうふうな、考え方を持って、臨床で見ていけばいいかという部分ですね、その概要に入っていきたいと思うんですけど、まずですね、我々がこの地球という環境でですね、生まれて育って、生活してるわけなんですけど、必ずこう重力っていうのがね、ある中でですね、その重力にこうして、活動しているということが、絶対条件であって、この重力下での活動ですね、これを、当たり前ではあるんですけど、強いられているということになってきます。で、この重力下でのね、活動を行う方がどういうふうに動いているかですね、その動き方っていうのが、痛みをですね、回避するための動きであるのか、そうでない動きなのかですね。その部分っていうのは、すごくね、見抜いていかないといけない部分になってくると思います。ね、正しい方向に持ってこうってやったとしても、痛みが強くなれば意味がないですよね。どうして今の動き方をしているのかっていうところを考えていくってことがすごく大事になってきますので、そのためには、やはりこの元々持っている身体アライメントですね。根本的なものっていうのはしっかりまず抑えること。特に左右差っていうのがすごく大事になってきますので、そこがどのように痛みの部位と関係しているのかですね。それをしっかりと見ていくことですね。すごく重要になってくるので、やはりこう動作を、姿勢を見ていくことっていうのは、痛みを改善するためにはですね、すごく大事な評価になってくる。はい、特に運動連鎖の起点としてはね、すごい大事なところなので、強座関節の評価ですね。本当にわずかしか動かないですけど、このアライメントをコントロールすることっていうのはすごく、側部にとってですね、大事になってきます。はい。では、荷重がですね、関節となってくるんですけど、右足をこれ前方から見てます。ショパール関節の部分で、切ってますね。横断している写真になってくるんですけど、上が、虚骨で、下が小骨になります。はい。まず真ん中ですね、中間位って書いてるんですけど、まず、虚骨側関節の関節というところが見えてきますので、膝に問題がある方っていうのは、やはりこの脊柱、股関節の可動域ですね、ここを見ていくことがすごく大事になってきます。あくまでも、左右差ですね。やはり、その方の左右差を見ていくことが大事になってきます。はい。で、これは実際高速部の C を変えたときに、このように慣性の可動性が変わってきますよとなっています。左の図は高速部の海外を誘導します。海外にしたときに、振り向いたときのこの回線量と、高速部を海内にしたときの回線量ですね。明らかに回線量が違うのがわかると思うんですけど、動きを確認しながら、感じながらですね、やっていきます。小骨の前方傾斜というのがやっぱり出てきますので、それを軽減する方向に持っていくというパターンですね。はい。で、もう一つ軟部組織のね、アプローチになってくるんですけど、このように内内側で強くなると、内側が伸長されて、外側が短縮する方向に行きますので、その外側の部分が短縮しているとですね、海外が取りにくいですよね。ですので、この外側の部分に対して、都市的にですね、アプローチをしていくということなので、これ先ほどやった、外側のですね、えっと、飛行付きにしたいですね。はい。その辺に対するアプローチになってきますが、全体的に軟部組織、人体もそうですね。そういうところに対しても、ちょっと摩擦を加えてですね、マッサージを加えて、その柔軟性を上げて、海外方向に持っていくということですね。こういう軟部組織に対する措置というのもやっていくといいと思います。はい。で、あとはですね、やっぱり即死の内在筋がどんどん大事になってきますので、母子外転筋ですね、まずね。この、即死のトレーニングとして、アーチを少し高めていくということですね。母子の支持を高めていくために、このようなこともやっていきます。外転を保持させて、母子外転筋を効かしていきます。ね。で、少し抵抗を加えながら構わないですが、